今は一気にロングボールイチョンスを走らせましたウルサンです。後半前半と同じメンバーですさあ、これ前半のデータ今ご紹介しています。シュートの数ではマグルサンが7本、ただオンターゲット枠に飛んだ数は3本と同じです。フリーキックはあ、15本ですが、圧倒的に数が倍になってますね。シュートに行きました。

ーッッククとににましししした中ルルルをストーです中盤のののは今ボールを前に出しました佐藤そそそてて阿部ニニココビビチチ右サイ・ドドはミズ左サイイがますがここはカットされましたイジョンミンのカットからボールをキープ中央、チェ・ソング。 そしてこの位置にギオストギソンサーパクいきます巡って合わせるが、えー、ちょっと今一瞬かわされましてチャンスを奪われました両チームともに非常にタイトな、まあ、プレッシャーをかけるより攻撃的な形をた保っています まだ前澤さん、あのチ、はい、ェフとしては動かないですね。そうですね。えー、まあ一点リードしてるし。はい、まあ。そこまで自分たちのサッカーを取るか、なんかのペースでやるってことですよね。えー、<laughs> 小島さん、チ、はい、ェフ動きますね。動きます山岸選手が出るようです。ああ、山岸動きました。山岸が出てまいります。早く早くボイチャンスるなるか。宮城。わずかに合いませんでした、羽生。 さあ,あしかし逆にカウンタースピードを持って上がってきました変わったイサンコ左サイド上がってきますイサンコです得点力あるボランチああここは冷静に対応していますどうでしょうかああ左サイドを掲げ上がっていきます

ってまさにオフィスニズムを存分に発揮しているというこの佐藤、前い <laughs> スペースを仕掛けてきましたが奪われました。さあ佐藤羽生 左サ逆サイドにダイヤモンに走っていきます、マ牧。しかし佐藤が右サイド、オーバーラップしてきました。その佐藤へ渡りまして、三対二という形ですが。逆サイドの楽山、ちょっとオーバーラップ、やや遅く遅れました。さあ、逆に繋いでくる、マシャド。コスプレから。このチェスングは、グ、う、ン、ん、その前に増えです。その前に増え。 パクドンヒョクが倒れています。23対2、ジェフ1点を守っています。さあーサービング早いスタートを見せています。先制したジェフに対して同点ゴールを決めましたこのチェソン君。

この粘りからチャンスを作ってきましたがここは決められませんでした。